たまにゃんのあだ名がまるまる、つい本音を小島さんに言ってしまう。たまにゃん、改めパンタマこと石塚玉樹さんが新日チャンピオンという番組にゲスト出演していました。常時カンペを呼んで進行を進めるというスタイルで棒読みでロケが進んでいきます。最後にパンタマが怒って小島さんを怒るシーンがあるのですが、私30個以上下ですよというのがパンタマのアドリブだったようで、軽く傷ついている小島さんが面白かったです。新日プロレスワールドという VOD でパンタマにプロレスを講義している完全版も見れるようです。ボブパンタマ可愛すぎる野郎バカ野郎。言っちゃうぞバカ野郎。パンタマ知らないかったか W。 パンタマが春日さんにプロレス技をかける未来が来るかもしれない。小島さんがパンタマちゃんにお説教をされるところめちゃくちゃ笑いました。 W 玉木ちゃんにプロレスについて教えていただいてありがとうございます。よかったらまた番組に呼んでください。たまにゃんは外番組で一人で新シングルの宣伝してるのすごく頼もしい。パンタマ面白かったわ。笑いプロレス全然詳しくないのになんか見たことある人だと思ったら龍が宿だった笑い。 TVer 拝聴。パンタマこじこじを見事に KO してるじゃん。30個以上下はわしもリアルにへこむな。言っちゃうぞバカ野郎。パンコ美大ファンの割にはカンペ棒読み変にやらせって言われるよりすがすがしいか。言っちゃうぞバカ野郎。若け声だから深い意味はないよ。パンタマちゃん W。 玉木もカンペやんけ。パンタマ最後のアドリブのたまにゃん大好きだよな WW。 たまにゃんと小島選手が伺ってたパン屋さん都立大学か。いける。パンタマトレンド入りアドリブさすが。待って、パンタマが X のトレンド入りしてるのすご。 WWW。 パンタマさすがアイドルでした。パンタマはできる子。トークのプロレスからアドリブも最後はちゃんと告知まで。パンタマ X トレンド入りしてましたね。この動画はこれからも日向坂46ニュースを発信していきますので、日向坂を広めるためにもハイプ、高評価、コメント、フォローを何卒よろしくお願いいたします。